この番組は美味しさと楽しさの森永製菓、ナイフフォークマークでお元気に日清サラダ油、健康にご奉仕する日本ビックス、世界のブランドキヤノン、これからの車シャレードのダイハツ自動車、東京銀座資生堂の提供でお送りします。おい、おかげさまで700回目を迎えました、そして、昨日オープンしたばっかりのここ、ニュー高輪プリンスホテルでの、ね、生放送でございます。まあだけどなんて豪華ですか。ここは大宴会場、飛天ですね。飛天です。まあ潤さん、この飛天の説明をぜひお願いいたします。飛、はい、天のことは僕とても飛天です。はい、あのですね、なんとね5000人収容できるんです、ここは大宴会場で。はい、それにご覧くださいませ、この壁でございますね、天井、ね、あの海の底、海底をね、あのイメージで作ったんですよ。ロマンティックです、ね、宇宙みたいな感じもしますな。海底にシーラカンス。本当にシーラカンス、純さんいい加減にしてください。私はとっても気分よくやってるんでございますけどもね、さっそくわけでもって、はい、にぎやかに今日も参りたいと思うんですけども、はい、たくさんのお客様をお呼びしておりまして。700名の方でございますね。はい、そうなんですか。12万通のね、おはがきいただきまして、全員の方は呼べないの残念だったんですけど、次の機会にね、ぜひ参加していただきたいと思います。はい、そういうわけで、それではトップバッターはなんと、はい、276回から登場、ベテラン、矢島明さんです。どうぞ。
会をね、クリエイターの豪華メンバーでございますけど、でも皆さん本当にご自分の懐かしい歌を今日はお歌いください。デビュー当時の歌でございますけどね、よかったですね。はい、実はですね、これだけじゃないんですよ、はい、今日はですね、この10時の前にですね、ディナーがありまして、その時みんなね、ホスト、ホステス頑張ってくれたんですよ。皆様と一緒にね、はい、いろいろ観覧した模様をちょっと VTR で見ていただくと、はい、こちらでございます、はい、ご覧くださいますように。美味しいですよ、とってもねえ、はい、ほーらー、ちょうどこの隣のレストランね、さすがでパーティーが行われました、はい、まあともかく、はい、はい、なんか飲んでますね。一緒は全然観覧してないで召し上がってます自分のことしか考えてないみたいな。でも秀樹は禁酒宣言をしてるからちょっと、はい、楽しかったじゃないですか。聖子ちゃんがファンに囲まれておりますけどね。そうですか。でも楽しかったですね。ね、今日入れてはったお客様だとこんな風に、はい、感動します。はい。ヒロミもね、ちゃんと美味しそうじゃありませんか。でした。というわけで、ねえー、はい、楽しくお食事も済んで、今この会場に皆さんこれからのショーをご覧いただくと、こういう運びになっております。はい、そういうわけです。ともかく純さんね、たっぷりと皆さんに今日は楽しんでいただきたいと思っておりますよ。そうですね、はい、700件記念でございます、はい、特別番組夜のヒット作業、これから開幕です。夜のヒットスタジオ、ここ東京は新高輪プリンスホテル大宴会場飛天にて、生放送でお届けしております。700名の方を、ね、お迎えしてるわけなんですけど、はい、北は北海道から南は沖縄までですね、もうたくさんの皆様に見えてるわけ。沖縄の方いらっしゃいますか。沖縄の方どうぞ手を挙げてください。沖縄の方いらっしゃった。こちらにいらっしゃった。ねえ、静かだからね、寝てなくなった。ねえ、沖縄、何つったりなんかして。それなんですか。北海道の方いらっしゃいますか。あ、どうもようこそ、ございましたから。ようこそ。ねえ、はい、北海道まだ寒いでしょうね。ぜひようこそお越しくださいました。ジュンさんね、はい、そんなわけで皆さんおいでくださったんですけど、ナオコちゃんは、まあ、大体大阪出身地ですわね。はい、大阪の方当然見えると思うんですけど、大阪のね、住吉ですよね。はい、大阪住吉の宮本、義則さんと吉井さんいらっしゃいますか。宮本さん、あ、いらっしゃいます。あちらですね。あ、地元の方もね、見えてますね。はい、それではね、このね、直子ちゃんがね、元気よく歌います、ね。はい、愛をください、どうぞ。
女性スミスの方がいらっしゃってね、はい、はい、というわけでどうもご苦労様でした、はい、ところでですね、今日の会場にいらっしゃる皆様の中はやっぱりカップルの方が非常に多いんですね。それでおはがきをいただいておりますので、ちょっと読ませていただきます。本日続きましては、スタジオのお楽しみコーナーでございます。700回をね、来ましたけど、今日いろいろありました。本当に、ね、涙あり、笑いあり、ドジあり、ずっこけありとね、その一シーン一シーンをこれからお見せするというわけでございます、はいはい、まず涙のヒットスタジオ、懐かしい VTR をご覧いただきます。どうぞ。いつの間なんですね。そうですね、はい、ね、あ、これは南沙織さんですね。もう結婚なさるんでね。中村明子ちゃん、はい、あ、小川智子ちゃんですね。金太郎って言われてた頃です。はい、石田あゆみ、ね、あゆみちゃんも、ね、なんて可愛らしいこと、ね、あ、ピーナッツさんのこれ引退の時ですかね。そうですね、はい、しっとりとして、あ、これを桃井ちゃんが最後のヒットスタジオだと思います。あ、いつき君も泣いてますね。どうしたんですか、いつきさん、風邪気味だったんでしょうか。この時は何、いつき君、あ、なんで泣いたか覚えてない、ね、しかしね、泣くのはね、人間だけじゃありませんよ、はい、ね、このヒットスタジオ外に出ると雨と台風に泣かされました。覚えております、覚えております。これ350何回かなった、はい、50年の8月11日、海洋博です、沖縄の、はい、何しろ生放送でございますからね、やめるわけにいかなくて。でもよりによって台風の真下に行ったってのはヒットスタジオ多くですよ、これどうしたんですか、ジュンさん、すごい風でしたね、これ。ちょっとこれ表でできなかった、はいはい、この時のシャツのお金まだいただいております。これは大磯ロングビーチだったんですけれども、途中から大雨になったんです、はいはい、大変な人ですね、これもう、ね、ほら見てください、水しぶき、あの太鼓が、そうだね、画面がめちゃくちゃになった、はい、これ確か西武球場ですよ。なんかもうヒットスタジオ外へ出ると雨が降る。あ、これ、この時は風がひどかったんです。風ですね、ほら、はい、防寒具してました、私。これはですね、箱根ですね、箱根。これ誰が歌ってるか分からないでしょ。これね、全然わかりません。ジュディ・オングちゃんがね、見せられてのヒットの時に歌ったんですけどね、ワンコーラス誰が歌ってるか分からない。まあ、すごい霧が押し寄せたというわけで、はい、天候には本当についてない。そ、ね、それからですね、はい、まあ、ドジなのがあるんですね、やっぱり。ずっこけた VTR がございますので、そちらの方も楽しんでいただきたいと思いますけども、今日出演の方もちょっと、はい、いろいろありますください。私たちはこうやって出てまいりました。いいと2人出てるんですね。トスがいるんですよ。何をしてるんですかね。何をやったの、あなたこれ、ね、かわいいです ね、 ね、本当に笑ってられませんよ、誰が出てくるかね。ごめんなさい、忘れちゃったんですよ、下の歌はね、メドレーでよくありますね、ベテランのね、まさこちゃん、そしてよしてたとてうわーごめんなさいって、どうぞと歌ってますか、その陰に、はい、アンチョコがあるんで、手に書いてあるんですね。村田さん、人の歌を歌って間違えるのはわかる、これはね、早くやったんです、ご自分の歌で間違えた、間違えました。はい、あ、これヒロミですよ、これヒロミ、はい、アラジンですね。あ